アルカイック時代、王朝に。エジプト第二王朝は、紀元前2890年から2700年まで続き、第一王朝と共にアルカイック時代を構成していた。第一王朝と第二王朝の間に明確な断絶はない。この時代、上エジプトと下エジプトの間に平和がもたらされたことを示唆するいくつかの証拠がある。それは、その最初の王であるヘテプセジェムイの名前に反映されており、その名前は、二つの権力は平和である、という意味である。第二王朝は、アルカイック期またはティナイト期の終わりを告げる。この王朝の特徴は、中央集権的な組織に基づく絶対的な権力の強化と、官僚制の強化、権力支配のメカニズムとして、文字の使用がより徹底されることである。メンフィスがウネグとセネドの下で北方王国の首都となる。ティニスとメンフィスの都市間の対立の危機の兆候があり、それはペリブセンの石碑に反映されており、セスの名前がホルスの名前に置き換わっている。第二王朝の王たちはヌビア人と対立していたが、王朝末期にはハセケムイを擁して北部を平定することに成功した。この王朝の初期には、政治的、文化的に下エジプトに重点が置かれていた。ファラオはサッカラに埋葬された。この時代は政治的に不安定な時代で、一部のファラオは下エジプトにしか認められていなかった。第二王朝のファラオヘテプセケムイは、エジプト第二王朝の初代ファラオで、紀元前2890年から2862年まで在位した。彼の名前は、二つの勢力が平和になった、という意味で、下エジプトと上エジプトの争いの終結を意味しているようだ。第二王朝の始祖とされるが、ファーの子ではないとされ、前王朝との関係は定かでない。ヘテプセジェムイは王女と結婚して王位についた可能性がある。彼の治世以降、第一王朝の名を冠した位牌は使われなくなり、円筒形の篆刻に取って代わられる。これは役人の名前を提供するが、政治的、宗教的なイベントに関する情報はない。ヘテプセジェムイは、実弟の陰謀によって王位を追われたと考えられている。ネブラカ・ラネブカは、エジプト第二王朝の二代目のファラオで、在位期間は前2862年から前2823年。彼の支配下には、メンフィスのアピス、ヘリオポリスのムネアビス、メンデスのラムという牛が神とされた。アピス牛の崇拝は、少なくとも第一王朝の初期まで遡ることが分かっている。メンフィスは、古代エジプト帝国の首都であり、下エジプトのノモであった。ナイル川のデルタ地帯の南、下エジプトと上エジプトの間に位置する。ヘリオポリスは、北エジプトの重要な都市であった。カイロ市の北東、現在の空港付近、ナイル川の西岸から少し離れたところに位置し、運河でつながっていた。は、ナイル川のデルタ地帯にあった古代エジプトの都市で、現在のテルエル・ルーバ、またはテル・アル・ルーバに相当する。ナインチャーは、エジプト第二王朝の第三代目のファラオで、在位期間は紀元前2823年から2788年。パレルモ・ストンには、数々の宗教的な祭りの開催、国勢調査、家畜のセンサス、2年ごとなどが記されている。彼は、初代ファラオメネスが行った統一を強固なものにするため、先代が始めた北方への移動政策を継続した。この時代には、女性が王権を行使できるように法制化された。ウネグ、またはウアディナス。は、紀元前2788年から2780年まで、エジプト第二王朝の第四代ファラオである。アビドスの王室名簿やサッカラの王室名簿にその名が見られる。また、サッカラの階段ピラミッドの地下貯蔵室から発見されたいくつかの器にも、彼の肩書きが記されている。センディア、センディー、センドのいずれかです。は、
エジプト第二王朝の第五代ファラオである。年の間に在位した。紀元前2780年から2769年まで。アビドスの王室名簿には、セネディと書かれている。サッカラの王室名簿では、セネディと記載されている。セネディの死後、エジプトはもはや一人のファラオによって支配されることはなかった。ネフェルカラ、またはセネフェルカ。は、紀元前2769年から2764年まで、エジプト第二王朝の第六代ファラオ。彼のホルス名は、ネフェルカだったのかもしれません。このファラオは、エジプト王室関係の文献や、サッカラの墓で発見された容器に刻まれたセネフェルカという名前からしか知られていない。非常に人気のあったファラオである。ネフェルカソカー・ネフェルカソカーは、エジプト第二王朝の支配者である。紀元前2764年から2756年にかけて統治した。サッカラの王室リストやトリノの王室カノンに名前が載っている。ナイルデルタ地域のみを支配する支配者だったのかもしれない。ヒューディエ・ハフディエファは、エジプト第二王朝の支配者。紀元前2756年から2754年まで統治した。サッカラの王室名簿やトリノの王室教書において、ネフェルカソカルとヤセジェムイの間にその名が見える。ナイルデルタ地域のみを支配するヒエラルキーであったかもしれない。アヘミブ・ペレン・マートは、エジプト第二王朝のファラオである。年に統治した。紀元前2754年から2744年まで。セケミブは、ホルス・ペリブセンの名で知られる王と同一人物である可能性がある。彼は、宗教的な理由かどうかは不明だが、支配する際にホルスから名前を変えた支配者である。彼はホルス・セジェミブの名で王位についたが、後にセス・ペリブセンと改めた。おそらくエジプト北部から南部への反乱のためであろう。メンフィス・セスは上エジプト、ホルスは下エジプトの守護神を離れ、南のアビドスに再埋葬されたと考えられており、先人が壊した伝統に立ち返った。この頃、上エジプトと下エジプトに分かれて、同時代の王が支配していた可能性がある。シクヘミブ・ペレン・マートは、エジプト第二王朝のファラオである。紀元前2754年から2744年にかけて統治した。セケミブは、ホルス・ペリブセンの名で知られる王と同一人物である可能性がある。彼は、宗教的な理由か、あるいはエジプトの北から南への反乱の結果か、理由は不明だが、支配するときに名前を変えた支配者であった。彼はホルス・セジェミブという名で王位に就いたが、後にセス・ペリブセンと改名した。セスは上エジプトを代表し、ホルスは下エジプトを守護していたため、メンフィスを離れ、先代が断絶した伝統に立ち返り、南のアビドスに埋葬されたと考えられている。この頃、上エジプトと下エジプトに分かれて、同時代の王が支配していた可能性がある。ケーセクヘム、エジプトアルカイック時代第二王朝のファラオの可能性があり、紀元前2734年から2727年まで統治した。ホルスという名前は、カイロのエジプト博物館に保管されている石碑の断片に刻まれているのが発見された。多くの学者は、ハセジェムが国の統一に際して、南部の反乱によって不安定になった国民的和解の後に採用された別称としてハセジェムイと改名したと考えている。ハセケムイは第二王朝、エジプトのアルカイック時代、ティニテ時代の最後のファラオである。紀元前2727年から2700年まで統治した。アビドスの王室名簿にはディアディエとして、サッカラの王室名簿にはビービーとして記載されている。ペリプセンの統治後に分断された二つの国、エジプトを彼の統治下で再統一した人物とされる。
北方ノモスの反乱を鎮圧し、下エジプトから来た王女ネマタキとの連絡を通じて、全領土を支配する力を固めたのである。南部での反乱で不安定になった国土を統一する際に、カセジェムからカセジェムイに改名し、国民和解後に採用された別称であるとされている。ハセケムイは首都を南部のヒエラコンポリスに移し、その都市からエジプトが統治されたのは最初で最後であった。彼は民族主義的な感情を再確認し、セスと共にホルス崇拝を再確立した。ハセケムイの時代には、ヒエラコンポリスに堂々としたネジェン囲いが作られました。ハセケムイの複合体は、彼の墓から 2km 離れた砂漠にあるシュネエル・ゼビブ、ヤノ貯蔵庫として知られている巨大建造物で、123×64m の長方形の構造で、アドービの壁は厚さ5メートル、高さ20メートル、宮殿の外壁の形に装飾され、壁の大部分は5000年前に建てられ、まだ現存しています。埋葬地は、ビドスのネクロポリス、アミーエルカーブの5号墳である。墓は先代の墓よりはるかに大きく、埋葬室は石造りで、この種のものとしては初めてである。歴史、神話、芸術、深い考察に関する他の動画は、私のチャンネル、トータルヒストリーをご覧ください。次の動画、古代帝国、王朝さん。